育児舐めてた新米パパ、妻が出て行きました。理由は明確。僕のいびきが原因です。子供の面倒の疲れに比例していびきが凄まじいそうです。なので藁にもすがる思いでいびき対策アイテムをつけて寝ることにしました。いびきを検知したら優しい刺激が出るそうで、一晩で364回いびきを止めましたが、気づかず朝を迎えてました。睡眠時間や質が分単位でわかるのと、2時間の充電で2日持つから使いやすい。妻曰くいびきが気にならなくなったそうで、家庭が平和になります。嘘だと思う人は30日間返金保証あるのと、今だけお得なので試してみてください。